はい、本日は上野駅からスタートします。で、ここから新幹線で東北方面に向かいます。では参りましょう。ではまだあれだな。まもなく終点仙台です。お出口は左側です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようお気をつけください。降りたホーム向かい側11番線から11時7分の発車です。空港アクセス線仙台空港行きは3番線から11時10分。東北線上り白石行きは4番線から11時20分。常磐線原ノ町行きは6番線から11時40分。東北線下り方面松島行きは2番線から11時10分。その後小古田行きは1番線から11時47分。仙山線快速山形行き仙台駅到着しました。雪全然積もってないね。過ごしやすい年越しになりそうで、これから食事してきます。エスパルになってる。さて並んでるな。うん、でも行こう。おいしいよね。厚切りもあるけどね。はい、ありがとうございます。はい、4番様です。はい。こういうのもあるね。楽しみそう。はい。私です。おー。はい。はい。いただきます。私、とろろ最初もらっちゃっていい？
とろろ入れるのがいいよね。うん。はい、こんなもん。スープいただきます。テールスープ。いいね、さっぱりとして。テールスープ。じゃあ、牛タンいただきます。うん。うん。おいしい。いいね。うん、とろろご飯とマッチしてていいね。やっぱり薄切りがいいよね。このぐらいね。うん。じゃあ漬物をちょっと挟んで。うん。うん。東北はね、漬物文化だな。うん。でね、南蛮が、これがね、ちょっと辛いんだよね。うん、南蛮辛い。うん、南蛮辛いからすごい。気をつけて。すごい辛い。おいしい。テールスープもね、ゴロッと入ってます。はい。うん。うん、臭み全然ない。もう奥様の塩交換してもらいました。いただきます。うん、おいしい。うん、塩もいいよね。確かに。うん。それタレ。うん。うん。自宅だとね、タレ味噌は焦がしちゃうから。ね。塩の方がいいと思うんね。お願いします。完食。ごちそうさまでした。美味しかった。抜群に。仙台は地下街のそれなりにあって、冬でもいいです。大丈夫です。これから松島に向かいますんで、仙石線に乗っていきたいと思います。松島に行くのは、仙石線の松島海岸っていうところで降りるルートと、道後温泉の松島というところで降りる2カ所駅があるんですけど、いわゆる海に面した一般的な松島の海岸のイメージの場所に行くためには仙石線で松島海岸駅に行きます。はい、松島海岸駅到着しました。大体1140分ぐらいかな。駅から、遊覧船に今日は天気がいいので遊覧船に乗ろうと思って駅から歩いてます。遊覧船乗り場は駅前になってですね、少し500メートルぐらい歩いたところにあります。はい、松島に到着しました。いや、いい天気です。今日はね。で、後ほど遊覧船乗ります。はい、
浦線乗り場の向かい側に随岩市、これ立間原市の、町村内が建てたお寺が松山総本店来ました。入ってみます。はい、いいよ。じゃあ焼き始めてどうぞ。うん。どれぐらいあんの5、6分 ?6、7分 ?6、7分。3分、3分ぐらいでいいんじゃない？画面ちょっとじっくりやってやってください。これでいいの？ちょっと奥？奥の方がいいね、ちょっと変えてみて。わかんない。全然。まだ。奥の方がいい。まだ全然。全然。全然じゃん。全然。もうちょっと。もうちょっと。そうだね。もうちょっと。さあとちょっと。うん、ぐーっとね。はい。あ、いいんです。あ、いいじゃん。いい気がする。どんな感じ？まだある。もうちょっと。膨らんできてる。いい感じ？じゃあ、いいか。やめてか。はい。殻ごとでお願いしようかな。うん、まあでも、ちょっと見て。26番でお待ちのお客様、笹かまど下します。はい、はい、どうぞ。どう？何もつけてないけど美味しい。そう。さあ、じゃあ遊覧船に乗り行きましょう。いや、すごい人だな。しかし、うん。予約してるから多分乗れると思うけど。歩く。2階のグリーンに来たんですけど、ちょっと満席で今デッキへ
によります。まあそんなに寒くないんで、まあいいでしょう。日本三景の一つ、松島の湾内を遊覧のお供をさせていただきます。なかなか清掃する人はなかなかない。あれだ。あれだ、見える。はい。はい、行くよ。このためにずっとここにいたんだ。大地をご覧ください。人が座ったような綺麗な島が湾内名称の仁王島です。大量の荒波から松島湾をお守りするかのように見えますところから、松島仁王という例え、仁王島と名付けられております。陸生年という長い年が波や風にさらされ、自然に形作られた島でございますが、首の浸食が進み、一部補修工事が行われております。メントがちょっと内側。The same island in the home of someone sitting is the famous Miyajima was a license to a type of special Buddhist called Neo-Kan. The near island is Mizushima. Long ago, in a time when there were no lighthouses or sea charts, ships used this island to navigate. Please look at your right. This towering island is Kagekaji. Because the way that the trees grow resembles the Kanzashi ornaments. The long and narrow island is Oshima. The small island, paved in the middle behind Oshima, is Yobuju. 間近の島が京ヶ島です。昔、瑞巌寺の宗派が天台宗から臨済宗に変わるとき、天台宗の経文をこの島で焼き清めたと伝えられております。Please look to the right. This is Kyogashima. Long ago, when Zuiganji Temple changed from the Tendai sect to the Rinzai sect of Buddhism, it is said that the Tendai sacred scriptures were ritually cleansed by fire here.